皆さんこんにちは、ガジログです。今日はこちらリアルミの GT Neo 2 5G をご紹介いたします。購入しましたのはこのブルーのモデルですね。非常にこのカラーリングがいいんですよね。昨年の秋にね発表されたモデルになります。まだまだねスペック的には申し分ないものになっていました。この購入したモデルなんですが、メモリーはなんと 12GB になっています。そしてストレージが 256GB になっていますので、どちらもモリモリのタイプになっていますね。しばらくね購入してから使ってみましたので、良かった点と、そしてここが気になるなといった点をご紹介したいと思います。それでは早速本日も行ってみましょう。まず最初にね良かった点なんですが、なんといってもですね、一目惚れをしましたこちらのカラー、ブルーになりますけども、光の加減によってはですね、このように今オレンジっぽくなってブルーとのグラデーションをね見ることができます。どうですかね、このグラデーションちょっとめちゃめちゃやばくないですかね。デザインに関しましてはリアルミのオリジナリティを感じます。まず左側にですねボリュームキーがあります。そして後ろ面を見てみますと SIM カードのスロット、そしてマイク穴、そして USB-C のポート、下部の方のスピーカーの穴になります。サイドを見てみますと電源キーがついています。指紋認証はこちらはね電源キーのみになりまして、サイド指紋認証ではなく画面内指紋認証になっています。そして上部を見てみますと、こちらにはマイク穴ですね。そしてスピーカーの穴がないんですね。デュアルスピーカー対応にはなっているんですが、もう一つのスピーカーはこちらのね電話をする時のスピーカーと兼用になっています。そしてカメラなんですが、メインカメラ6400万画素になっています。そしてこのカメラ周りなんですけども、かっこいい縁取りがされています。そしてなんとですね、このように立たせることができます。何も今手を支えていません。こちらもそうですね、今立たせることができます。つまりこの底面はね非常にフラットになっているってことになります。そしてディスプレイに関しましては 6.6 インチの AMOLED が採用されています。E4 に対応していますので非常に鮮やかで綺麗になっています。そしてフロントカメラなんですが、こちらですね、サイドのパンチホールタイプになっています。そしてこちらにですね、カメラ越しですので分かりますね、近接センサーがついています。では次の点ですけども、動作が非常に快適でサクサクです。その要因となりますのは SoC がクアルコムスナップドラゴンの870を採用しているという点です。ちょっとねもう古いかもしれませんね。2年ぐらい前の SoC になりますけども、まだまだ非常に速くて快適で消費電力は少なめで動作してくれるという SoC になっています。ちなみにですけどもね、今アンツツベンチスコアをね出していますが、72万9949点というねスコアになっています。こちらはバージョン9の最新バージョンでのスコアになりますけども、このクラスの値段で70万点以上っていうのは非常にいいと思います。でちょっと前にね POCO F3 も持っていたんですが、そちらでこのバージョン9をやりますとだいたい60万点後半の数値になっていましたので、このリアルミのがね数値的には良かったですね。同じチップを積んでいるのにリアルミのが良かったです。快適度合いに関しましては、なかなか表現するのは難しいんですが、ちょっと Google マップの方をね動かしてみたいと思います。めちゃめちゃ滑らかで追従してきてくれますね。ストリートビューをね動かしてみたいと思います。滑らかですね。はい、このようにねデータの読み込みも当然 Wi-Fi6 に対応していますので、めちゃめちゃ早く動作してくれます。Yahoo ニュースをちょっと読み込んでみたいと思いますけども、例えばこちらですね、クレベリン巡りってありますけど、読み込みも早いですね。このように非常にサクサクと動作します。ちなみにリフレッシュレートは 120Hz に対応しています。しかしながらですね、これ可変タイプになっておりまして、設定のところに画面のリフレッシュレートっていうのがあります。こちらをタップしますと自動選択になっていまして、アプリに最適なリフレッシュレートを自動的に選択ってありますので、テキストでほとんどこのようにね読んでいる時には多分ヘルツは相当抑えられています。しかしながらゲームとかですね、非常に激しい動きをする時に、先ほどねこういったマップもそうなんですけども、読み込みがね非常に速くなってんじゃないかなという気がします。次ですね、多くの方が気になっているかもしれませんけども、こちら今ボルテ表示されています。ということで、こちらのリアルミ GT Neo 2はボルテに対応していたという点です。ちなみにですけども、バージョンが今リアルミ UI3.0 になっていて、 Android バージョンは12になっています。その上でですね、楽天とPOVOデュアルボルテに対応している状態になります。ですので楽天も当然ながら楽天リンクを使ってね
通話やメッセージを交わすことができますけども、通常の電話としてもボルテに対応していますので、これはすごくありがたいですね。やっぱりデータ通信しかできないっていうことも結構しばしばありますけどね、ボルテに対応してなかったっていうこともありますけど、その時楽天リンクに関しましてはデータ通信で通話をしたりメッセージを交わすことができますけども、普通の電話の発信ができないっていうのはやっぱりちょっと困る時もありますね。110番通報とかね、119番とかは緊急時に使えない可能性も高くなってしまいますので、そのあたりはやっぱりボルテに対応しているっていうのは非常にありがたいなと思います。こちらはね、今対応しているのがわかるかと思います。次ですね、それはバッテリーの持ちがやっぱり非常にいいという点です。こちらのモデルは 5000mAh のバッテリーを積んでいるんですけども、めちゃめちゃ持ちがいいですね。朝ね8時ぐらいから使用していますけども、今日ですねこの夕方6時頃に当たりまして、まだバッテリーの残量が 56% 残っています。結構使っているんですけどもね、全然減らないっていうとおかしいんですけども、入りのスピードに関しましてはすごい速いなというふうには思いません。今日はめちゃめちゃ使っているんですけども、まだ50% 切っていないのでやっぱり持ちがいいなと思いました。こちらが普段使っているノバランチャーのホーム画面になっています。標準のランチャーはやっぱり使いづらいなというのはちょっと個人的に思うところでして、やっぱりノバランチャーねどうしても入れ替えてしまいます。ただですね、ノバランチャーにしてジェスチャー操作がオフになってしまう、そういったメーカーもあります。リアルミーに関しましてはその点は大丈夫です。先ほどお見せしましたけども、はい、このようにジェスチャー操作にも対応しています。はい、ジェスチャーでこのように戻ることができますので、やっぱりいいですね。このジェスチャー操作ができないとやっぱり不便でして、個人的にはこのリアルミーとノバランチャーの相性が良かったっていうのが非常にありがたかったです。というわけでですね、良かった点をいくつかご紹介しましたけど、もちろんですねいろんな他にもいい点があります。ステレオスピーカーに対応しているっていうのもありますので、音もやっぱりいいですね。横向きにして YouTube を見る時とかも本当に音が広がっている感じがして、やっぱり臨場感があるなと思います。カメラに関しましてもめちゃめちゃ綺麗ですね。サンプルの写真をねいくつか載せていますけども、スナップショットただ普通に撮るだけではもう申し分ない画質になりますし、そして動画に関しましても撮影中にズームとかねすることもできます。このあたりもやっぱり使い勝手が非常にいいなと思いました。というわけで全ての点を取り上げているわけではありませんけど、良かった点の中で個人的に際立っていた点についてご紹介しました。次はね、気になるなという点をお伝えしたいと思います。それはここにもそうですし、ここにもないあるものがありません。それはイヤホンジャックがついていません。これはちょっと仕方なかったなっていう、分かってて購入しているので、仕方ないなっていう面もありますけども、やっぱりねあるとないとではやっぱあった方が便利ですね。イヤホン使うことはもうほとんどないんですけども、使う場合なんですが USB-C のところにアダプターをかましてですね、イヤホンとつなぐケーブルがありますので、そちらを使う形にはなります。でもやっぱりついていたらね直接差し込むことができるので、あればあったで便利だなと思います。これは強いて言えばという感じになりますね。ということでですね、今のところ不満な点は非常に少ないです。今までですね iPhone が発売されてからもう10年近く使ってきたわけですけども、その中でやっと Android に切り替えができたメーカーがリアルミーだったわけですね。やっぱり使い勝手が自分に合っていたなと思います。でそれをですね1年越しにやっと新しいモデルに切り替えることができましたけど、個人的に非常に合っていたなと思います。というわけでこちらのリアルミー GT Neo 2、非常に満足のできる仕上がりになっていました。もうすでに GT Neo 3が発表されていますので、もういかんせんね型落ちになりつつありますけども、まだまだね現役として使っていきたいなと思います。というわけで今回は以上となります。この動画が良かったよという方は高評価、そしてまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。